みんなこんにちは。はい、ということで本日もやってまいりました古原水産 TV よ。はい、今日はですねおもちゃ開封動画をやっていきたいと思います。今日開封するおもちゃはこちらです。じゃじゃーん、ドーン。そう、デラックスゴッドタランチュラと、そして、ガーディアンピード、そしてガーディアンシケイダーが合体するこちらデラックスタランチュラナイト地底ガーディアンウェポンセットということで、こちらを今日はね開封していきたいと思います。いやー、でもさ、もうジェラミーが最初出てきた時、お前がずっと喋ってたみたいな、そういう衝撃に多分みんな駆られたよね。しかもなんならお前の話でもあったのみたいな、そういう感じ結構多分あったと思うんだよね。じゃあちょっとそんな話をしながらね、早速ね開けていきたいと思います。ディディーン。おー、意外にコンパクト。え、待って、こっちでも入ってるから。あ、入ってない。あ、意外ちっちゃいんだね。結構ゴッドクモよりは大きいけれども、割とサイズ的に小さめの感じだったりとかするんだね。いやでも白のロボットってやっぱ色がかっこいいよな、これ。よし、でも戦ってる最中とかさ、白だから汚れたりしないのかなってめっちゃ思うんだけどさ、汚れないんですよね。これさ、なんか難しくない？名前さ、ゴッドタランチュラってなったりとかしたりとかさ、でもさ、これゴッドセミじゃないんだよ。これガーディアンシケイダー、ガーディアンシケイダー、日本語とあと英語で言うこのあれ何なんだろうね。そう、毎回マジで思うんだけど、よし、ゴッドクモに関してはさ、あれよ、お前もクモじゃんみたいなって思った人絶対いると思うんだよね。クモどんだけ出てくるみたいな、6人目の選手は絶対クモじゃないと思ったらクモだったもん。さあ、ということでいつも通り僕は説明書を見ないでこのままここから組み立っていくんだけど、まずこの形にしていくわけですよ、このロッドクモ。そう、これを今までの経験から大体できるから、これもこれはもう後ろなんだよね。これも足になってる。おお、1234544なんだよ、全部合わせたから12345段階くらいあるわけですよ、これ。すごいよね。昔ってさ、俺たちって1、2みたいな、こう1、2だったのに、今は1、2、3、4、5。これすごくない？このギミックがやってんのかな、これで。よし、あ、こいつどうつくのこれ。あ、いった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 。ほら、ここ、こうでしょ。こうやってやって、待って、こいつ、あ、こういうことだ。で、これでうお、かっけえ、見てこれ、かっこいいよこれ。そしてセミ、セミこのままいけるわ。これ、ムカデ。なんか細すぎない？これ本当に、なんかめっちゃ細い。待って待って、なんかもうちょい太い気がするんだけど、でもこれか。まずメインのこちら、ゴッドタランチュラー。わー、もうほぼこれタランチュラナイトですから、これ頭が出たらもうすぐタランチュラナイトに変身できる。だそういった意味ではゴッドタランチュラからもうすぐタランチュラナイト、タランチュラナイト、タランチュラナイトに変身できるから、速攻で戦えるっていう、そういった意味ではめちゃくちゃ強いですね。そしてこちらがじゃーん、ガーディアンシェイダー。と、見えるかな。そう、こういう感じ。もうセミですね、本当にセミ。そしてこちらガーディアンピード、こちらがムカデですね。はい、これが武器になります。はい、ヤンマガストのあのトンボ、そう、ゴッドトンボもそうなんだけど、割となんか長いよね、なんかこう武器になる系の人は。はい、ということでこの3つを使って、今からですね、タランチュラナイトを作っていきたいと思います。もうすぐですよ、これだって顔出せばいいんだもん。これ顔、顔、顔だもん。これパッて出したらすぐですよ。ほら、これすぐ倒れてる。これ首があんま座ってないね、これ。割と見える。このさ、顔がさ一回転しちゃうの、これ。もうほら、
やばく、めちゃめちゃ怖いよこれ。だから後ろの敵も見えちゃう。そう、これがエンジン音にはなかった。だってエンジン音はさ、これさ、これ見て、ここからこうやって顔がパカッて開くけど、これもう分かる、もう見え、ここから首固定だから動かないから、だからもうこの分かる、体ごと動かさないといけないわけ。ああ、もうもういいじゃん、かっこいいじゃんこれ。ああ、なるほどなるほど。でここに左手にこれをつけるわけだ。ドーンって、いや、ついたはついたんだけど、なんかこれ、これいる、これ、あ、羽が、あ、なるほど、羽がこっち向いてるわこれ。だからつける場所は実はこれ別にどこでもつくね、これ。だからこうやって考えたら、あ、どこでもはつかないわ、これ。どこでもはつかないんだけど、これはだからチェーンソーだから、これ折れるんだよね、これ。あ、すごい、すごい、これ見て、これ、いくよ、もう一回いくよ、これ見て、いくよ、こういうわけですよ。で、これでチェーンソーだわけだ。はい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 、はい、で、これでタランチュラナイトの完成。うわ、ちょっと皆さん、今うちのスタッフさんからですね、指摘が入りまして、それ手じゃないんじゃないのみたいな。確かに今上に俺が手じゃなくて、こっち側のこういうのだと思ってたものが皆さん手でした。だからこれが要はこっち側のこういうことで、見て、よく見たら手ちゃんとありました、これ。ほら、こっちに。皆さん気をつけてください、手だと思ったものが手じゃない場合があります。いや、これなんかでもさ、昔のおもちゃよりもやっぱちょっとね、テクニカルレベルが上がってると思うな、そうやって考えたら。俺たちが遊んでたロボってさ、ガチャンガチャンガチャンみたいな、そういう感じだったでしょ。これはなんかいっぱい動くから楽しめる分難しいっていう人も多分いると思う、もしかしたら。これはバスターをつけて置いて、で、こっちのさっき俺が手だと思ってた部分をこうやって出すと。だ、これ逆になるんだよ、こういうことだよな。で、これを一旦外して、こういうことですよ、だからこういうこと、こういうことですよ。どう、ちょっとポージングが甘い。もう一回、ちょっと今までのロボの走ってさ、どっちかっていうとこう、この横幅って大体一緒だったけど、この幅がさらにできて、こういうのもできたりとかするから、さらに広いんだよ、だからめちゃくちゃ可動域が。わーい、かっこいい、あ、これめっちゃかっこいいぞ。さあ、ということで、タランチュラナイトのこの、はい、あ、これめっちゃかっこよくないですか、どうですか。ガジラ TV で、まあ全長的には割とそんなに高くないですね、これね。そう、ロボって言っても割とロボの中では小さい方にすごい入ると思います。もう合音のロボと比較して大体どれくらいなのかっていうやっていきたいと思います。合音はもうね、みんな見慣れてると思うから、はい、これで大体5音のロボット。これ直立で、大体まあ足広げてこんくらいなんですよ。だから、これも割と足をちゃんと、あれしたら、でもそうやって考えたら5音のロボくらいあるんですよ。この上のこれを使って大体一緒くらいのサイズですよ。ただ、やっぱ重さ的にはやっぱね、どうしても5音のロボもずっしりっていう感じになりますよ。いや、もうこれもめちゃくちゃ軽い。はい。軽いし、やっぱ動けるし、丈夫っていうところがまたいいですね。遊びの可動域がとにかくすごいあったりとかするので、ぜひいろんな格好をして試してみてください。じゃあ最後にね、僕が、一つ、そうだな、どんなポーズしようか、じゃあオリジナルポーズちょっとね、やっていけたらなというふうに思います。オリジナルポーズ今から考えようかなと。まあそうだな、みんながあんまりしないようなポーズをしたいよね、やっぱり。やっぱなんかさ、こんだけ可動域があるんだからさ、なんかな、ちょっとバレリーナみたいなポーズもできるんじゃないかと思って、これ白だしさ、なんかすごい姿勢のいいロボってあんま見ないじゃん。姿勢のいいロボをちょっと作ってみよう。
いかないかな、これ。あ、いけた。あ、いけた。逆なんだよね。あー、くそ。見て、こんな形のロボ皆さんあんまり見たことないんじゃないですか、この足。あー、どうですかこれ、どうでしょう。普段なかなか見られないロボの体勢。こんだけ歌舞伎があるんだからさ、ということで、キングオージャーのタランチャナイト開封動画いかがでしたでしょうか。キングオージャーがね、第2章に入ったということで、なんかその第2章に入って割とみんなのこの髪型が変わるって今まであんまりなかったと思うんだよね。それこそ、カクレンジャーとかも途中で変わったりとかしたけど、基本みんな一緒じゃん。でも、ブルーが急に金髪になったりとかってあんまなかったでしょ、こういうのね。だからそういった意味で、なんか見た目からも違ったりとかするキングオージャー、これからどうなっていくのでしょうか。そこも楽しみに見ていけたらなというふうに思います。それじゃあみんな今日は見てくれてありがとう。またねー。チャンネル登録、そして高評価の方よろしくお願いします。